この橋の先にあるのって町なのか。なんだか懐かしい感じがする景色だね。姉ちゃん、ここ座ろうぜ。うん。本当にちっこいんだ。おっと、珍しい。久方ぶりの新しい客であるな。はい、切符拝見。ミラージュ？って、喋った。いかにも、私はミラージュであるが、この列車の車掌でもある。切符を拝見。車掌？いや、まあ、そういやタマも喋るか。でも、私ら切符なんてあるのですよ。あるのかよ。お、半永久切符ですな。これまた久方ぶりでありますな。それでは、良い旅を。いつの間に切符なんて。エナクロ様より必要なものは預かってるのですよ。へっへん。そうなんだ。ところで、半永久って何？なんで永久じゃないの？すげえな。本当に異世界って感じだね。おお、タマ、お前も俺に乗っとけ。はい、ナマです。あの、失礼ですが、あなたたちは一体どこから来たのですか。あ、私たち、バハムート軍のミラージュだ。バハムート軍ミラージュ。はい、バハムート連邦が抱えるミラージュで作られた軍隊です。ミラージュを使って軍を作ってるの？まあ、なんでもいいや。とにかくミラージュだってなら手に入れないとな。ちょっとラン、アバネロ軍だかなんだか知らねえけど、かなんだかスパイシーなのです。ずいぶん辛そうになっちゃったわね。あれ、
あれ？今のミラージュ、なんでガーデンジェムにならないんだ？あのミラージュを包んでいた光は、他の支配者がいる証なのです。支配者？虫歯？違います！簡単に言うと、あのミラージュは他人のものなので、持ち主を先にギャフンと言わせないと、なかなか捕まえられないのです。そんな面倒な設定があったのか。ちょ、設定とか言わないの。大人だ。わ、いけね。バハムート軍のものなのか。でも奴らをやっつけたわよ。これってまるで予言そのものじゃない。どっちのなんだ。でもあの予言って。こちらへ、よろしいですか。わ、はい。あなたたちは異界からの訪問者ですね。よくわかんねえけど、多分そう。それもミラージュ使いだぜ。ちょっとラン！いやいや、隠したってこういうのはバレちゃうんだって。なんつーの、生まれ持ったオーラっての。ラーンにそんなものあるわけないでしょ。少々聞いていただきたい話があります。この町にあるコーネリア城まで来てください。なんとかネリ城に来てくれってさ。ま、城ってくらいだから上にあるんだよな。何一つ合ってないのに、方向だけは合ってるのです。でもお城への呼び出しなんて、あの人何者なのかしら。チョッス、変なんちゃって。変な挨拶しないの。改めまして、コーネリアを治めておりますセーラと申します。え、お姫様ってこと？そうだったんですか？すみません、特にラーンがいろいろと無礼を働きまして。え、俺だけ？私は姉のレーンと言います。失礼しました。いえ、こちらこそ。最初はバハムート軍のものかと疑ってしまいまして。それなのに、先ほどはバハムート軍のミラージュより町をお守りくださり、ありがとうございました。いや、そんな丁寧にされると困る。何急に慌ててるの。でも確かに私たちそんな大層なもんじゃありませんので。そうそう、少々くらいなもんなんで。はい、少々なんて言葉初めて聞いたのです。あ、すみません。とても予言に歌われている方々には見えませんね。予言？あ、そういえばさっき町の人たちもなんかそんなことを言ってたような。失礼しました。少し順を追ってお話しさせていただきます。ここコーネリアはグリモワルの中層にある非連邦国です。非連邦国？はい、現在グリモワルでは世界中のほとんどの国家自治区がブレンディレス密海王を頂点としたバハムート連邦王国に参加しています。しかしコーネリアは未だ連邦には加盟しておりません。連邦からは幾度となく加盟するように達しがあったのですが、断り続けるうちに侵略まがいの行為をしてくるようになって。それがさっきのミラージュたち？はい、さっきおっしゃっていた
予言というのは？青の予言の分岐に関するくだりです。再び刻まれし時、丘よりの大人、異界より来たる訪問者として帰らんかの者たち、世界に二つの分岐を生み出す。それはクゼとなるか破滅となるか、大いなる意志の届かぬ闇の中。破滅とクゼの分岐。クゼ？クッゼ！お前マジでクッゼ！何を言ってるでした！友は臭くなんかないのです！ヤンはバカでした！誰がバカですか！すみません。弟たちは無視してください。はあ、もしその丘っていうのがうつひるのことを言ってるんだとしたら、あながち関係ないとも言えないのかな。あの、少々ぶしつけな質問かもしれませんが、この国が加盟をしていない連邦国に他の多くの国が参加しているのはなぜでしょう？グリモワールにいるミラージュは支配の大小こそありますが、ほぼ全てが連邦の管理下に入っています。連邦の後ろ盾さえあれば、国民は普段の生活におけるミラージュの脅威から解放されるのです。世界中のミラージュを管理？マジで？はい、マジです。へえ。バハムート軍のセグリワですと、ペリノアという二人の見つかりが、まるで大昔のミラージュ使いの女王様のように全てのミラージュを管理していると聞いています。ミラージュ使いの女王様、昔はそういう人がいたんですね。はい、もう100年以上前の話ですが。ならこれも素朴な疑問なのですが、連邦がミラージュの脅威を取り除いてくれるというのは、ここの国民にとってもいいことなんじゃないですか？そうかもしれません。しかし連邦に加盟をすると、彼らの法制度に沿い、ある思想も受け入れねばなりません。私はそれがとても恐ろしいのです。恐ろしい？はい。これはどうかあなた方の目でいつか直接ご覧になり、考えてみてください。わかりました。それであなたたちはこれからどうなさるのですか？ま、どんな状況だとしても、今の俺たちって結局ミラージュを集めるしかないかと思うんだよね。え、私たちは以前持っていたミラージュを失っていて、それと一緒に記憶もなくしちゃってるみたいなんです。で、もう一度ミラージュを集めていけば記憶が取り戻せるかもって言われて。だからあのゴブリンどもがミラージュならサクッとやっちゃいいんしょ？それはつまり、あ、多分どれくらい役に立つか分かりませんが、協力しますってことが言いたいのかと。よかった、ありがとうございます。少し安心いたしました。でも協力するにしても、もう少しミラージュがいた方がいいんじゃない？私たちミラージュがいないとまともに戦えないし。そうだな。お姫様、ここらにいろんなミラージュがいる場所ってあったりするのかな？それならここから北東に進んだところにネブラの洞窟という野生のミラージュが数多く生息している場所があります。お、あるんだ。でもそこはかなり凶悪なミラージュの報告もある、とても危険な場所です。もし行かれるようでしたら、くれぐれも注意なさってください。ありがとうございます。肝に銘じさせておきます。させてって俺のこと？俺だけ？町の外に出るにはここを下っていけばいいみたいね。しかし面白い作りだな。ここではこれが普通みたいなのです。町の人にもいろ…あ、ここではこれが普通みたいなのです。町の人にもいろいろと話を聞いてみるといいのです。
ミラージュのことにお大地の葉、ぜひとも。力、そ、よろしくお。連邦に反対して他の町からここに逃げてきた人も多い。こちらに道を開けば、その場所に行き来は自由なのです。どうやってその道を開くんだ？さっきみたいに決まった場所に近づくだけで開くのですよ。でも使うのに対価や制限みたいのがあるんじゃないの？何もないので気軽に戻ってきて大丈夫なのです。それにこちらの時間と向こうの時間は進み方が全く違うので、向こうで何が起こっていてもこっちでのんびりしてて問題ないのです。おお、すげえ便利じゃん。ちょっと便利すぎる気がするけど。自由自在に一度行ったところに行けるなんて、名付けて行ったところに行けと。0点なのです。センスのかけらも感じないのです。マイナス20点。マジって、それもマイナスなの？はい、追加、はい、追加、追加情報ですよ。なんなのですか、セラフィー。ジェムケースはこのゲートがある場所でも使うことができるのです。ああ、ゲートがある場所はセラフィーにとって安全な場所というわけなのですね。え、あ、はいはい、そういうことです。第三幕、古き知り合い。ネブラの洞窟はここから北東って言ってたよね。がっつりミラージュを手に入れるとするか。勝手に歩き回って迷子にならないでね。探すの面倒だし。そんなわけない。ならないでね。はい。